イギリス料理はまずいと言われる原因。結論から言ってしまうと、19世紀産業革命に向けた改革のせいなのだ。国が土地改革で農民を追い出し、土地を回収した結果、農民は都市生活者となり、幼い頃から工場で働き料理の許容を得られなかったこと、市民からの自給自足を断たれ、食料費の増大による家庭の圧迫で品質や品数が減ったことや、燃料価格の高騰で茹でるなどの簡単な調理しかできなかったことで、豊かなイギリス食文化は崩壊し、今のまずいと言われる料理に至り立ってしまったのだ。良ければチャンネル登録よろしくお願いします。